どうこんにちは、こんばんは、レイです。今回ね、いよいよ10月から、まあ自分の動画も第2章ということで、気持ちを改めてやっていきたいと思います。まあ何が変わったっつったら、まあね、そんなに変わったところもないのかなというところで、まあクリーンなね、動画配信と、クリーンな、コメント欄ということで、まあ迷惑的なね、なんだろう、面白がって叩きに来るやつは全部排除します。だから見てね、一生懸命ちゃんとね、自分の動画を見てくれる方に対して嫌な思いっていうのはもうさせるようなことはしません。あえて前はね、コメントとかも全部放置してました。で、かまってちゃんとかでも全部相手にしてきましたけども、もうそういうのは一切やっていきませんので、そういうね、無駄な人間と無駄な時間を過ごすということは、一切いたしません。で、本題なんですけども、前から言っている AI 機能付きのね、マッチングアプリというか婚活アプリが埼玉県の方で、スタートということで、実質的には10月の3日、3日から、スタートという形になるようです。もう受付して、受付自体はもう、ある程度9月の末までっていう。で、スタートは10月の1日からということなんですが、実際にその紹介が始まるのが3日からという形になります。で、このね、ちょっとここ、ID にメモっちゃったんで、こう伏せさせてもらって、こういうね、なんかね、恋の始まりは、埼玉から、みたいな。それで、恋玉。ね。恋玉っていうらしいんで。Google とかね、Yahoo の検索で、恋玉って入れれば、それが出てきますんで、後でね、その辺は、実際にスマホを操作しながら説明していきたいと思います。ちょっと、カラーコピーなんでね、なぜかもらったやつが。まあ、経費削減してんだからね、よくわかんないんだけど。で、こうやってね、会員制で、マッチングシステム1対1の出会いをサポートと。で、利用登録料は1万5000円という形になります。これは実際にその受付センターが、埼玉県内に3つぐらいしかないので、その辺に住んでる方は、もうちょっと安くなります。1万と800円かな、その3カ所に住んでる人はね、地区か。その3カ所の近隣地区に住んでる人は、なります。そこの、じゃあどこだっていうと、浦和ですね。浦和と、本庄。あとは坂戸っていうところになりますんで、まあ自分の方はね、浦和の方で登録をしまして、はい、進んでおります。で、安心のサポート体制、相談員による結婚相談っていうのもやってるみたいです。もう自動的にこれは、自分が条件を指定した人を、AI 機能勝手に選んでくれて、それでお互いに、こういう人がいますけど、どうですかで、OK のボタンを押すと、それが紹介始まると。相手も OK になれば、成立すると。で、実際あったりするのは自分たちで、何かこうやって、やり取りをするらしいんですね。そのウェブ上でっていう形で。だから、実際にその自分たちの電話番号ですとか、メールアドレスなどは、相手には全然公開されないと。で、交際が始まると実際にそれが、お互いに交換できるという形になって、電話自体も、なんか050とかなんかを通して、相手に緊急の場合は伝えたりね、キャンセルですよみたいな、ドタキャンっていうかね、具合が悪くなっちゃって当日行けませんっていうのも、一回その変な番号を間に入れるので、だからその人の直接の電話番号とかはわからないシステムになっているようです。で、このね、マッチングも、この、なんか幅広い相手の条件っていうのを入れとかないと、ピンポイント過ぎちゃうと、なかなかマッチングがされないと。で、相手の紹介もやっぱりね、来なくなったりしますんで、だから結構望みの高い方はこの時点で、まず自分が、なんていうのかな、望みが高いかどうかっていうのを、ここで判断されるわけなので、今までやってた婚活と、は、通りにはちょっといかないよと。かなり、ある程度門戸を広げないと、相手の方はヒットしないので、だから AI の方もそれで探せないということになってくるようです。
でなかなかね、やっぱりマッチングしない場合はスタッフがある程度フォローしてくれるみたいですね、ここにも書いてあるように。まあそんなこんなで、始めていければと思います。なんか受付センターあと寄りの方も受け付けてるみたいですね。寄りって言ってもまあね、あんま知らない人は多いと思うんで、あの関越のあの花園インターから降りてあっち側だよね、そっちの北っていうか埼玉でも、そちらの方でもやっているようです。なぜかね、その都市部は埼玉市でしか受け付けてなくて、あの川越だとか大宮っていうのは受け付けがないので、その辺は近隣の方へ行っていただくと。これ他県の人はねどうかな、他県の人申し込めんのかな、ここはよくわかんないんで、その辺はね、まあ問い合わせしてみてもらえればいいかなと思っております。まあこれがざっくりと最初の入り口という形になって、じゃあどうすんのと、したら、まずはこのサポートセンターへね、行かなければなりませんので、これもあの恋玉で検索してもらって、そこからあの該当の受付の場所が出ます。でそこで何月何日何時っていうのをボタンで、まあね、選んで、まあ、スマホとかねパソコンで選んで予約を入れます。予約を入れて、そうすると振り込みのいろいろなね、お金のシステムとか説明してくれるようになります、そこへ行けば。でそこから初めてスタートになって、まあログインという形にはなります。でログインして確認して、7日、これからちょっとスマホの実際の画面をちょっとお見せしていきたいと思っております。まあこれね、スマホの画面なんだけど、まあ、自分はね、Google なんで、まあ、Google 検索で、普通にね、ひらがなでもいいんで、恋玉と入れます。で、探します。そう、埼玉出会いサポートセンターっていうのが出てきます。まあ、この辺をね、押していただいて、で、こういうログインとか入会申し込み、来所予約っていうのがあるので、まずは、この、最初はね、来所予約。これを押します。そうすると、会員登録の選択とかいろいろあって、この裏はサポートセンターで予約する場合はこの選択をして、恋玉本庄サポートセンターならここを押して、坂戸センターならこれ。で、出会い出張所より町役場。まあ、これ、期間限定なのかよくわかんないんだけど、まあ、これを、ここでやりたい場合は、ここで押すという形をとります。試しにね、この浦和サポートセンター、押してみます。ん？ああ、押したね。したら、このね、こんな形で、カレンダーが出てくるので、日付指定っていう形で、何月何日っていうのができますんで、例えばこれだと10月の、まあ、3日とかね、その辺からいっかなって言ったら、この3日以降のね、この丸ついてるのが予約大丈夫と、これ3日ね、この黄色いのが。他の日も選べるので、まあほとんど空いてるよね。なぜか、なんか、16時だけはダメなんだね。で、これを選んでいくと、例えばね、こうやって。そんで、これをね、また押していくと、予約ができるという形になります。で、実際にじゃあ、その予約にあたって、まあ、いろいろ説明してくれるんですけども、何がね、必要になってくるかっていうと、まあ、あとは、ここで ID だとか教えてくれんのかな、いろいろね。で、必要書類も説明はされますけども、一応ね、念のため紹介しておきます。こういう形で、独身証明書、収入証明書。で、収入証明書ない人はね、過去、
3ヶ月以内の給与明細1ヶ月分を、まあ、写真撮ってそれをマイページでアップするという形になります。あとはボーナスね、給与明細があればそれをアップすると年収をある程度判断はしてくれます。向こうで計算してくれます。であと写真ね、これは適当な写真だとあんまうまくない、何でもいいんだけども、ちゃんとやっぱり写真を撮らないと相手の方になんだこの人はって思われてしまうので、自分はちゃんと町のね、町でやってる写真屋さんの方でね、お見合い写真的なものをちゃんと撮りまして、それをアップしています。で卒業証明書とかあるんですけども、多分大学とかねちゃんと出てますよっていうのを証明したい人はこれをねやるといいと思います。自分は別に専門学校卒だし嘘もつきようがないんですが、まあ卒業証明書なんかワックスのめんどくさいのでやってはおりません。独身証明書の取り方は過去の自分の動画も見ていただければと思います。本籍地でね、まあそれは請求してくださいということになりますんで。でプロフィール写真もバストアップ、その写真っていうのはね、バストアップの胸から上の写真が絶対に必要になるのと、あと任意でね、全身が写ってる写真っていうのも大丈夫みたいです。ちゃんとした写真館で撮らなくても別に大丈夫みたいですが、やっぱりスマホで撮るのとはもうわけが違うので、若い方はね、スマホで撮ったって別に今時なんでいいと思うんですけど、やっぱり年齢いった人っていうのはアップになってくると、肌の質感とかいろいろシワとか出てきちゃいますので、あまり、なんていうのかな、そういう自撮りみたいな、そういうのはね、絶対におすすめはできません。きちんと年齢がいくほど高くなるほどきちんと写真を撮った方がいいと思います。騙すというわけではなく、ね、ちゃんと見ていただいていいかね、いい方と出会えるように、頑張ってみてください。では実際にその提出書類とかを揃えていただいてからスタートになる場合ですね、どうやっていくのかと。で提出書類の方は全部写真撮ってね、画像でこのアプリの中から、アップしていくという形になります。そうして受付が OK になるとちゃんと向こうからも返事が来て OK ですよとか再提出ですよとかっていうのがね、これが写ってませんとかっていうのが届きますんで、ログイン画面で必ず中で、チェックして、整えていくというスタイルになります。こういうね、こういった間っていうところでログイン、入会申し込み、さっきの来所予約っていうのもありますんで、まあ、困ってなんか実際に行きたいときはこの来所予約で常に予約をしていくという形になります。でログイン画面押していきますそうするとね、ID だとか、本来はね、パスワードとか出ますんで、その辺は自分で設定をしてみてください。もう自分の場合は設定してあるのでいきなりもうこの画面に、来ております。で紹介とかなんかね、お見合いとか交際とかメールとかね、活動サポートとかいろいろあります。でこれはまだね実際スタートしてないので、これがまた変わってくると思います。でお見合いのスケジュールを登録するっていうね、この向こう1ヶ月間のスケジュールを登録するようになってます。こういうね、10月の1日から全部入ってます。こういうの30日まで。で、これを自分が、お見合いもし OK になった場合ね、マッチングが。だこの時間だったら OK ですよっていうのを改めてこれね、先に入力しとかないとこれできなくなっちゃうんで、まあ最初にね、これやっとくといいです。だから自分なんか土日休みなんで、土日を中心とか金曜日の夜遅めとか OK にしたりはしてます。そうすると向こうの予定ね、例えば紹介された女性も同じような時間帯であれば、そこの何日と何日とかっていうのを勝手に AI でプログラム、設定してくれて、お互いの OK が重なればそれで、その日にお見合いという形になるようです。まだねこれ動いてないんであれですけども、こうやってスケジュール入れとかないと、ね、活動が実際には動きませんので、これもね要注意かなというところです。で活動カレンダーとかねいろいろあるみたいです。なんかお見合いが成立するとこのハートマークがつくみたいですね。まあどうなっていくのかね、これからが楽しみなことにもなります。で、まあざっくりと説明しました。
このような形になっております。もしね、わからないことがあればコメント欄でね、簡単に答えられるものは答えていきますので、あとは実際にやりたい方はその来所予約でそのスタッフの方に実際行ってみて、聞いてみるといいと思います。今回ね、10月一発目は、このような形で終わります。それでは皆さん、ごきげんよう。じゃあね。